イオン化するハードディスクを通電し続けたらダメ？イオン化するハードディスクは通電し続けない方が安全です。カチカチ、カラカラ、ガリガリといった音は内部でヘッドやモーターに異常が起きているサインのことがあります。この状態で電源を入れ続けるとヘッドがプラッターに傷をつけてしまったり、読み取り不良が広がったりして復旧が難しくなることがあります。動作している状態なら必要なデータから即取り出しをすること、読めない状態で大事なデータが入っている場合はあれこれ試さず使用をやめること。イオンが自然に良くなることはありません。無理に通電せずそのままの状態でご相談ください。